てるかな。Go! Go! まあ、そう。リングに。苦戦回収。おー、しかもリングに。リングに。リングにペアじゃないですか。取る。あ、これだなっちゃった。ありがとうございます。ありがとうございます。ナイスボタン。もう一回起動できますか。あ、てか終われてない。ミュート中ずっとゴリラしてるからか。終われない。ゴリラ配信。そう。配信なしゴリラ。配信なしゴリラ。失礼。まあ、シャカリさんゴリラみたいなとこあるからね。うるせえよ。失礼だ。純粋に悪口。お前さ、たまら輪っかをお前叩き割るぞ。ゴリラに謝って。ゴリラに謝って。ゴリラに謝って。おかしいぞ、おかしいぞ。おいだろ。ゴリラに謝って。おかしいぞ、おかしいぞ。ゴリラに謝って。ゴリラに謝って。ん？これ俺じゃないよ。これ俺じゃないよ。自投票、自投票。自投票か。マジガリさんが天使の輪叩き割ったる。触れません、この天使の輪。生き返るね。いいのか。さあ、どうしたものか。どうしようかな。お前様いるんだったら離れよ。卵割れた。ゆで卵。卵。卵割れたで。どこだ？あ、エレジーさん確かメインホールで見たような。アドミン情報出しますね。多分死体シャワー室です。ずっと動いてなかったんで。マジ？で、残っていました。多分シャワー室1がずっと動いてなかったんで、多分シャワー室で最後メインホールに逃げたのって誰ですか？僕です。センターさんと。多分夏目かも。先生かな。最後がメインホールにシャワー室1、貨物室にアーカイブ1、ミーティング1とかだったかな。数あってなかったらごめんなさい。多分シャワー室です。ずっと動いてる。じゃあその周辺言うか。僕はアーカイブ1、僕です。で、直前でシャワーで先端チャゲを見てる。貨物2が僕とチャゲポヨさんです。はい、その周辺に LG さんとチャゲポヨさんと、先端教授と、夏目先生と、カキさんと、あと、東屋さんも途中までいたかな。おいおい、いや、めっちゃ東屋コックピットからミーティング直行してます。あ、違うか。かきさんが今、ごめんなさい。ごめん、夏目メインじゃないわ。エンジンかも。オッケー。宿舎前に1ありましたか？あ、俺かも。アドミン今言う5秒前ぐらいに金庫室1とかもついてましたね。金庫室1、宿舎前、どっちか1はついてました。あ、宿舎前1は僕ですね。ああ、じゃあ俺エンジンルーム。今、マシャカリさん、シャワー室でチャゲポヨさんを直前に見てるって言ってたのに、チャゲポヨさん、貨物にいるんですか、うん、一応僕、最後貨物いるって言ってないです、僕は。あ、違う、僕がいるって言った。僕が、チャゲポヨさんが貨物最終、最初僕が
あの診察から貨物に入って慣性の法則でチャゲポヨさんが見えました。それね、ただシャワーにいたよって話です。ただ右から来てるから弁当は使ってないと思う。あ、なるほどね。はい、じゃあマサカリさんが怪しいんじゃないですか。そうなの？健康側から来てたからチャゲポヨさん貨物室の。多分弁当は使ってないと思います。給油した後一応金庫の下へ確認して戻ったタイミングでボタンを鳴ったって感じですね。なるほど。マジこれ俺入れられる？ちゃうで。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 クラムちゃうで。ちゃうで。クラムちゃうで。いや、2回言わんで。かかっちゃう相方に。さん最初ら辺にシャワーで見てます。めっちゃ序盤です。ちょっとバイタル見てたんで言っていいですか？梅健さんが15秒前ぐらいで、エレディさんはその時死んでなかったんで直近ですね。エレディさん、いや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 、エレディさんはもう初手切る、初手切る、初手切るなんだよ。で、怪しいな、かわいいな。僕最終最後アドミン見てます。最終最後マシャガイさんとすれ違ってコックピットに入って、コックピットの助けやって、たまたまアドミン見たタイミングでボタンだったんで、エンジン1が多分マシャガイさんですよね。そう、デブです。で、ミーティング1が夏目先生で、メインホールって誰ですか？出ない。うん、じゃあシャワー1。あ、シャワー1僕です。貨物2。貨物東谷さんか。さっきも診察2。 2?1 だよ、診察僕と柿さんが入った、だったら。あ、そうかも。いや、でも15秒前、僕最後15秒じゃない。アドミンは直近です。アドミンは直近、はい、15秒前に見て移動しなかったってことでしょ、それ。え、貨物室まで行きましたよ、でも。まあ、その辺4人なんで、数は。まあまあ、OK、OK。梅健さんがじゃあ、どこか、そうなるかなか。あ、いや、メインじゃないですか。メインが出てないから。あ、そっか。メインか。メインかな、メイン。ってなると、ちょっと僕が疑わしいところにいる感じですかね。そうね。あの、15秒前がせいなら。僕は、宿舎は行って、金庫行って、その後コックピット行って、その後、宿舎でヌーン乗って右行って、アーカイブからのシャワーに行くタイミングでピンポンになってます。うん、さん、ごめんなさい、先端ってどこっつった？僕、貨物。貨物か。僕、診察室に入る前に先端とメインですれ違ってるんだけど。あ、そう、夏目もね、先端メイン行ってるの見てて。行った。うん。あー、これは怪しい。結構怪しいなと思った。だって、そうだから僕視点、時間的にもプティアスさんが怪しいと思ってる。あ、僕が怪しいと思ってんだ。先端さん、さっきのエレディさん切るの時に、なんか、メインホール3往復ぐらいしてたんですよ、無駄に。何でしょ、シャトルラン。あれは、シャトルランシャトルラン。あ、まあいいや。あれは色覚えてたんです。まあまあまあ。直されるかな。あ、倒すのも。
行きます。はい、ね、これはラウンジか。ラウンジの右上のあのタスクのところの前で死んでました。で、うん、ナチュメ君が死んでて、カキさんさ、ラウンジ入ってきたタイミング、はい、これさ、なんでリポート押さなかったの？いや、それが、あの死体見えなくて、で探してたの。でもね、そんな感じするような動きだったから。いや、うん、そうでしょう。で、僕は、うん、チャゲポヨさんがそのラウンジにいて、で、僕がすれ違ったら追いかけてきたんで。え、追いかけてました？追いかけてました、追いかけてました。あのね、カキさん、俺白弾けるよね、多分下から来たから俺。そうっすね、はい、とりあえず白拾えるのはトヤさん白じゃないかな、電気室にいたから。そうです。プテトヤ電気室アルマミーティング、うん、はしごのと聞いてくれてた。あ、聞いた聞いた。今ボタン押そうとした瞬間のレポートでした。ミーティング聞いてた。セーターさんは？僕今、宿舎前ですね。オッケーっす。じゃあ、チャゲさんはどこ？あ、僕はアーカイブ入ったタイミングですね。で、カキさんがこう切り返していったんで、何してんだろうと思う。ん、ちょっと、チャゲさんはラウンジからアーカイブ入ったんですか？ラウンジからアーカイブ入ってますね。え、だったら夏目先生の死体見てないとおかしいと思うんですけど。うん、そうそうそう。僕も見てないですよ。生きてる人は、生きてる夏目は見た？じゃあ。見たかな。いや、見てないですね。まあ、一応停電中っちゃ停電中でした、ね。停電になった。いや、でもリポートは、ね、そうそうそう。ああ、そう。俺はそうだったんですよ。レポート。いや、だよね。光ってたけど、そう、あの、カチさん、多分位置的にアーカイブに最後いたのがチャゲポヨンで、真ん中、カキさん、マシャカイさんって感じじゃないですか。あの、うん、な、であれば僕って弾かれないですか？いや、弾けない。弾けない。レポートが鳴ってないんであれば。釣ります。さっきの容疑もあるから。さっきもね。うん、ああ、そっか。無名系さん。7人だよ。近いか。釣る？早めに釣った方がいい。釣れるんですよ、ね。もう、マシャカリさん目線のトヤさんも白っていう進行で大丈夫そう。うん。で、カキさんも。あ、そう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 。ごめん、カキさんね。ごめん。うん、これはカキさんはあの動きと、あの、入り方的には白かったから、こっちで出ていったように見えない。オッケーオッケー。そうだから申し訳ないけど、チャゲさん入れる。ああ、マジか。いや、俺はあの、貨物の方から来たんで。カキさんは絶対釣ってほしいです。マシャカリさんはちょっと僕視点見えてなかったので、ちょっとそこは分かんないです。もしかしたら二郎かもしれません。アルマタスク終わりました。アルマタスク終わりました。ちゃうかった、ラスカ。頑張るぞ。倒されるかな。されず。うん。はい。ありがとうございます。いや、いいボタン。どうします？ロラするか否かでしょ。うん。せきせきするね。どうの、まさか。失礼、すいません。で、マシャカリさん視点でカキさんはない？あの、限りなくなしに近い。さすがにインポスターだった場合の動きには見えなかった。まあ、切れしてきたから、その周辺でうろちょろしてたっていうことですね。そうそう。で、しかもかあの入り方的に左から右に入ってきたから往復してるように見えるから、インポスターだったらそんな動きしないでしょって。で、チャゲポヨさんもカキさんが、アーカイブで擦れ違ってるんですよね。そうです。チャゲポヨさんのその証言的にもカキさんはアーカイブからラウンジ行ってるんで、さすがにそれは。そうで、例えばだけど、あ、ごめんなさい、いいですか。例えばですけど、往復する動きってなんかインポスター視界で、あの、北からレポしようと思ってみたいなっていう感じでもない。いや、ね、それが右左だったら分かるんですけど、入ってきてあの上下に移動してたんで、常になんか探してるように見えたんで。ああ、じゃあ、まあ、それはないと思います。さっきの、 あの2キル目の話してもいいですか。そのどうぞ。はい、でメインホールだったんでしたっけ、梅健さんの。そのアドミン的に、アドミン的にはメインが名乗り出なかった。で、僕はセンターのその前に見てるから、うん、怪しいと思ったんだけど、梅健さんの犯行もチャゲポヨさんに行けたんだっけ。いや、行けると思います。シャワーにいるから。あ、シャワーか。これって結局単独のところをインポスターが乗っ取ってる可能性もあるから、あ、それはある。そこで殺してて、で単独になってるから、うん、プテアシさんに説明すると、うん、チャゲポヨさんはコミュニケーションエンジンルーム、寄宿舎前通路、昇降機ヌーンで、右に行ってるって言ってるんだけど、多分エンジンからメインホール行って梅健さん殺してんじゃないと思いますけど。なるほどね。メインホール、まあ、いや、それが、いや、僕はそれだったら見てるはずだから絶対ない。
あ、センターさんどこだっけ？プテハさんは梅健さんを見てないの、そもそも。僕は梅健さんを見てないな。見てないんだ。うん。梅健さんのね、なんか僕エンジン、メイン、シャワー、アーカイブで貨物で停電直しに行ってるから、その間に梅健さんの目撃情報が一回も出てないのが不可解なのよ。うん、ああそうそうそう、だからなんかも情報を持ってんじゃないかと思ったよね、インポスターが。あ、でもチャゲさんはさっきのキルは絶対チャゲさんだと思う。チキル入れて、貴さんやるしかねえこれ。貴さんやってレポートさせて3キル狙いかな。長かった。お二人死んでる。何から説明しようかな。ミーティング2が結構長いことついており、で、今僕が単独で行っても殺されると思ったので、誰か一人を生贄に捧げようと思って、もう一回はしごの音が鳴ったタイミングで僕はアドミンから走り出して、ミーティングに確認しに行って、しっかり2個死体があったってことです。で、柿さんが 100% 無理です。で、あのミーティングにしたいか分かんないけど1体しか見つけてないから、アーカイブにいた人って誰ですかね。俺、僕。ああまあそこの殴り合いですか。センターさん最初、はい、最初センターさんいたの最初、俺カメラで見てるから。最後俺がいた。じゃあセンターさんってアーカイブ行くまでどういう動きしました。アーカイブ発生しましたね。そうで、シャワー、待てよ、シャワー、メインで、電気室で、メインシャワーで手で直し行こうとしてアーカイブス。じゃあまあどうします。先端さんと僕の殴り合いになるのかな。だったら僕がセルフでってなるのかな。僕視点だと先端さんがまあアドミン見てって僕が嘘ついてるので先端さんになっちゃうんですけど、タスクどうですかみんな。あと2つくらい。あと1つてか、はい、まあプテさんとセンターさん殴り合っててプテさん死んでるから、あれってかマシャさん最終アーカイブって言ってるから、うん、マシャさんそもそもセンターさんって見てないですよね。見てないだからセンターさん、だからセンターさんだと思ってるよ俺は。いや、で、俺はそう思うんですけど。いやでまずこの場面マシャカリセンターさんが対抗なんだったら、ちょっと待って、これ多分まあ多分勝ってないからスキップで他タスクどんぐらいですか。ごめんもう一回お願いします。俺2つ2つか。60秒以内いけそうですか。60秒以内いけますね、これは。あ、じゃあ、それしか多分勝ち筋ない、多分。いいですか。いや、正直めっちゃ黒いと思ってるんですけど。プテさんと、対立してたのは、チャゲポヨさんがシャワーに行ってっていう話だから。いや、スキップインしました。スキップインしました。センター選手だった、ごめん。じゃあ、もう逃げ回りましょう。はい、フル逃げ回ってください。はい。かくれんぼ、かくれんぼ。
わ、最悪。最悪。危なぁ。通報するんか。いや、俺タスクめっちゃあったんすよ。あと2個やと思ったの。危ない。いや、俺もね、あと2個あったんで。あ、よかった。いや、ラッキー。あーっと、カキさんのセルフはないんだったら、はい、俺、あ、じゃあ待ってね。カキさんは、じゃあ俺と、はい、あ、もうセンターさん入れたの。入れます、入れます。あ、入れた。ちょっと喋ろうと思ったけど、まあいいや。俺もセンターさんだと思ってるから。かアルバックがカキさんないって言ってんだったら。いやー、よかった。センターさん、ツタ取ったで怖いなと思って。いや、今の、リフト、いや、そっか、リフトか。ツタってたのね。そうそうそう。あ、びっくりした。ナイス。いやいやいや、危ない。危ない危ない危ない今の。あ、動かすときよかったのか。そっか。マジでホラーゲーム。怖かった。じゃあ今コックピットマスターアドミ見たら2ってついてて、アドミ離したら後ろにセンターさん。リフト右にしとけばよかったのか。ごめん。マジで怖い。そっか。そうだね。あれリフト右にして右待機が一番強かったかもね。ね、でもどうなんだろう。いやマジ怖かった今の。あ、発想がなかった。終わってなかったよね。そうそうそう、そうだね、きつかったっすよね。溜まってなかったの今の先端は。僕あと3秒でした。うわ、危ない。いや、ごめん、これ。いや、危ねえ。アルマが無視で右に行かなかったら、キルタイム溜まってたね。あの、はしごの時間稼ぎとか。めっちゃマジで怖かった、もう。あー、置いとくって発想なかった。いや、正直めっちゃ黒いと思ったんやけど、その黒さを説明できないもんで。なんて言えば、なんだろう。あ、でもなんか僕のアドミン理想を、あ、僕がのアドミンとマシャさんの情報が合致してるからなんか釣れるかなと思ったんですけど、うん、あとあれですね、あの状態でチャゲポヨさんつってて2-2になってるから、うん、僕がチャゲさんの対抗位であまりも押してるから、あー確かにそれ言ってくれればそうマシャ、いや言おうとしたけどあのもう入れちゃってたからあれいいでもだったごめんなさい、いやマジで今コックピットと2について開いたときに後ろにセンターさん立ったときにマジで怖かった怖えわな、マジで怖かった。いやごめんチャゲポヨさん、そっかリフト、いやリフトで右に行かれるって発想がなかった、ごめん。いやでもカキさんナイス、スキップユードだったから。ナイス。いやそうそう、スキップユードめっちゃ黒いなと思ったんですけど、いやでもよかったよ、ね、結果的にそれがセンター視点だったら通る論なんだよね、議論で絶対負けてるかな、そうそうスキップしてくれる。それが叶ってね。でも柿さん、あのナイスナイス、ありがとうございます。めっちゃ発見してくれてなかった、やばかった。あのマシャカリさんがあのラウンジの死体発見の時に俺を白く置いてくれたのがめっちゃ強かったっす。お、うん、いいですね、ほんまや。マシャカリさん、最高。かもよ、かもよ。そっかそっかそっか。僕がはしごとかでワンチャン3秒くらい貯めてたのかもしれないのか。あ、そうですね、2、3回粘ってたから、多分2、3秒貯めてましたね、キル。あ、よかった、よかった。ナイス。そう、あれがめっちゃうまい。あと、ベントでも溜めてるし。いや、危なかった。でも、ナイス、ナイスオープン。いやー、いい試合でしたね。マジギリギリだった。危ない。怖かった、マジ。アルマくん、ホラーゲームだったね。しかも、そう追いかけてくる。そう、しかも、アルマさんが、あの、はしごで攻防戦してて、あの、下でキルしてたら勝てたな。攻防戦してたんだ。めっちゃはしごでキルくる。ごめん、さ。今の試合おもろいな。